ャボン玉がしとった。あ、シャボン玉あるやん。いや、違う。泡のシャボン玉が来る。あ、そこやろ。あれ。あ、なんや。ちゃうよ。これを取るんよ。取るな。ほら。いや、ええっすよ。で、いや、入ったの。OK です。はい。すごいね。入ってええやね。これ、サンゴ。これもそうよ。池があるんやったら家に。これ、結構昔のあれが。これ、家に池がある。あれも。これもいいよ。ひろこさん、どっちがいい？持ち帰るのどっちがいい？じゃあ俺よ。俺とこれか。持ち帰る。別に怒られへん。